もし在宅中に火事が起きてしまったら、万が一の時も投げるだけで初期消火活動できる投擲消火剤をご紹介いたします。投擲消火剤は小さくて軽く、 500ml のペットボトル程度の大きさです。使い方は簡単。消火ボトルを火元に投げます。そうすることでボトルが割れ、消火剤が飛び散ります。消火剤が炎の熱に反応し、水蒸気や薬剤成分が揮発し、炎症を抑える効果があります。勢いよく燃える炎に投げるだけで炎が収まるので、初期消火活動に最適です。この投擲消火剤があれば、万が一の場合も避難路の確保の助けになります。投擲消火剤のここがすごいというポイントをご紹介。小さくて軽いので、お子様からお年寄りまで誰でも簡単に取り扱い可能。水で希釈して使用することもでき、広範囲にもお使いいただけます。消火剤はエコセーブ、人や環境にも優しく、後始末も簡単です。また火災1件につき被害に応じて最高10万円のお見舞い金も支払われます。投擲消火剤はお部屋に1つあると安心、万が一の時の必需品です。詳しくは店舗スタッフにお問い合わせください。